きっと大丈夫。何が大丈夫なんて根拠はないけれど、じゃあその根拠を探しに行けばいいだけの話であって、そんなに根拠根拠って大事なもんなんすかね。いやなし、夜になれば明かりが灯り、朝になれば足音が戻り、新陳代謝していく街並み、雪解けの季節が近い、やにもかも飲み込む街の雑踏、人は一様に忙しそうにひしめき合ってはほとんど動けず、ただ寡黙に歩調を強める、90分ごと5分の休憩、喫煙所で呼吸の訓練、繰り返しの途中途中で腰を下ろしては余裕を生んで、自らマスミズカさ、昼間なのにやけに静かな、柔らかな日差しの中だから感じる光の暖かさ、画面の奥こちらを覗き込む退屈さえ妙に心地よく、休むことのない時計の針が遠い記憶を余計ぼかした、次々景色は移り、雪雪釣りの名残だけが住み着き、また日は沈み日は昇り、昨日の明日が今ここに、あるものはこう産み育て、あるものは孤独に飲まれ、あるものは憂うこの国の果て、残る人だけこの指止まれ止まるな、進むんだよ、そうそのまま、やがてまた雨や降り風が吹き、凛と浮かぶ青ざめた月、お前は遠くへ来たものだ、こぼれたジョークめいた言葉、カバンに詰まった大人の都合を抱えて歩むのは夜空の向こう、季節は溶けてなくなる雪から風に舞い散る桜吹雪、お互い肩書きが変わった以外はあれから何も変わっちゃいないな、届かないから懐かしくなる、痛く鮮やかにまぶたに浮かぶ好きなやつ同士、酒を酌み交わす昔話とグラスが積み上がる、いずれまた困難は降りかかる、大丈夫、俺たちには次がある、両手から落としたものばかり探してみても元には戻らない、ならば全てを集めてしまおうとせずに一旦忘れてみなよ、たとえ時間を巻き戻せても、足を止めても先を読めても、小さな願い一つとて変わる、だから無心に祈るのではなく、いつまで経っても消えない傷はそれぞれが持つ見えない地図だ、水面に揺れる今を見つめる、時は無常だ、よし歩こうか、目に見えるものがそこになくても、その時が来れば思い出すでしょう、ただそれだけのことを悲しむな、それじゃあまたいつか。だから未来はあなたの手の中、未来は僕らの手の中、未来は俺らの手の中、未来はお前と俺と、未来は俺らの手の中、未来はあなたの手の中、未来は私の手の中、未来は未来は最終停車駅です。